どうも皆さんこんにちは、あきらです。全言撤回ルミックス S9 は素晴らしいカメラであるということを今回はねこの動画でしっかりとお伝えしていきたいと思います。はい、ということで全言撤回って大事のようにね言ったんですけれども、このカメラをね僕購入しても1年ぐらい経ちました。このルミックス S9 めちゃめちゃ可愛いですよね。でレビュー動画出してたんですよ。去年の夏の終わり頃、夏にたくさん使ってレビュー動画を渾身のものを出しました。であれから1年くらい使ってみて評価が良くなったんですよね。別にあの動画でね全然悪いとかは言って、悪いっていうかここあれだなとかは結構言ってたんですけど、結構ズバズバは言ってたんですけど、ソニーのカメラとも比較してめちゃめちゃ言ってたんやけど、なんか結構ねこの1年間で本当にこうポジティブな印象がより深まりました。結局これを使うこともすごく多くて、特にプライベートではねめちゃめちゃ使うようになってて、このカメラすごくねいいなっていう風に思うんですよね。なのでそのちょっと理由と、逆にねこの1年間使ったからこそによるよりねちょっとネガティブな印象も結構見えてきたので、1年間以上の長期使用レビューというところで、前回のねちょっとどこで言ったところは前後撤回しながらも、このねカメラの良さについて改めてねこう多くの人に知ってもらいたいなと思って、珍しくレビューが2本目というねなかなかない、今回取り組みをねしてみたいなと思っております。別にスポンサーは一切ありません。これ自分でね勝手に独断で作ろうと思って作っている動画です。でなんでねルミックス S9 がねこのタイミングですごくおすすめなのかっていうところについてお話しできればと思うんですけど、安なったんですよ。安くなりました。価格がね、何ですか今、中古市場15万円。僕たちは13万円台で1回発見したことありますよ。並品ぐらいだったら13万とかあったりとか、でも安くても14万台はね、あるんですね。で、ただね、その僕があまりにも安いとか言い過ぎて、ちょっと相場また上がっちゃってる感があって、今はね、中古市場15、6って感じです。はい。でもね、どうせまた落ち着いたら下がっていくと思うんで、結局14、15ぐらいに落ち着いてきたカメラかなと思います。これは中古市場の話ですね。で、新品だと今、マップカメラさんで19万3050円で確認ができていますので、多分これ新品価格もね、若干安なってるはずなんですよね。っていうので、結構こうね、価格が落ちるというね、このご時世ってなかなかないじゃないですか。よりね、それだったら、やったらなんか許せるわみたいなところも結構多くて、だからね、本当今初心者の方にはすごくおすすめができる一台になっています。で、僕がね、すごく伝えたいのは、ルミックスユーザーの皆さん、すでにね、ルミックス買ってる人にも、サブとしても迎えてほしい。特に S1-2 シリーズとか S1R2 とか、S5-2X とかね、その辺ももちろんではあるけど、そっちよりもやっぱ S1 系使ってる人とか、あと L マウントのね、資産持ってる方とか、だからソニーのちょっといいカメラ持ってる人で、これサブに行くとかもね、結構いいんじゃないかなと僕は結構感じてるんですよね。で、それがなぜかというと、なんかさ、もうこの見た目見て、なんかさ、全然仕事感ないんですよ。僕ほんとこれでね、最近軽井沢行ったりとか、先月ぐらいは石垣島行ったりとか、結構いろんなところで使わせていただいてます。はい、勝手に。もうほんと遊び感があるんですよね。仕事感がマジでない。ルミックスのさ、他のカメラって結構がっちりしてるから、なんか僕どうしても握っててね、なんか仕事感を感じてしまうんですよね。S1、2とか、S5-2 でもあるわ。でもこれはね、仕事感がないから、僕結構プライベートはね、もう仕事感いいわ、みたいな感じになっちゃうんで、これぐらいのね、テンション感で出かけれるっていうのがすごくいいんですよ。で、それでね、しかも、発表からね、アップデートが入ってるのに価格が安くなってるっていうところもね、今回取り上げたかったところではあって、僕がね、レビュー動画出した時とかは、録画時間制限というのがありました。いわゆるこの30分間やったかな。はい、そんないかへんかったか。はい、4K 動画とかも時間制限があったんですよ。で、それがなくなりましたと。で、オートフォーカス AI 技術を使った人物、認識系譜っていうものがね、あるんですけど、それの対象が増えたりとかしました。で、あとね、この空張りで結構僕文句言ってたんですよ。これさ、わざわざ買ってさ、もう一回預けてさ、2週間待つとか普通嫌じゃねみたいな感じで結構ね、僕ズバズバ言っちゃってたんですけど、今はね、どうやら空張りを選択した状態で買うことができるみたいです。だから、到着をして空張りのためにもう一回変装しなくていい。でも有料のね追加のオプション料金1万円ぐらいは購入時に払う必要はあるんですけど、でも購入の時点でカラーをね選択することが新品でできるようになってますので、もうそれだけも結構ね大きいなと思ってるので、こういったところが当初とはね結構変わったかなといったところです。でそれでいて価格が抑えられてきてるっていうね。であとはこれですよね、この 1840mm の、はい、このレンズが出たことによって 1840mm ですからかなりね使い勝手はいいんですよね。僕の印象としてはめっちゃいいけど、高えなと思う。このレンズ。なんかもうちょい安くできんかなとは思っちゃうんですけど、正直なところ。
5万以下になってほしかった。でもすごく使い勝手はいいと思います。はい、自撮りもできるし、テーブルフォトも撮れるし、40mm とか、あとハイブリッドズームっていう機能を組み合わせれば本当に万能に撮れるので、こういったレンズの登場も含めて、だいぶとね、評価はかなり変わりました。なので今回のね、この動画を、作りたいなと思ったところになっております。ってことでね、この1年間使って、まずね、ポジティブ面ですね、このルミックス S9、ここすごくいいよ、本当におすすめだよっていうところをね、お伝えしていきたいんですが、ちょっとその前に軽くだけ、ルミックス S9 どういったカメラかだけをね、お伝えしておきます。まずセンサーですね。じゃじゃん、フルサイズのセンサーとなっておりますので、一眼カメラの中でも、ほとんど一番大きいと言っても過言ではないぐらい、センサーがすごく大きいんですよ。だからセンサーがすごく大きいからこそ、背景はめっちゃボケるし、暗いところでもすごくね、明るく撮れるんですね。このセンサーのサイズが、例えば1インチセンサー、APS-C センサー、フルサイズセンサーとかね、結構いろいろあるんですよ。スマートフォンとかは、2.3 分の1センサーとかかなが多いのかなとかで、全然結構ね、明らかに大きさが違います。で、このセンサーの大きさが大きければ大きいほど、光を取り込む量がね、もう物理的に面積比でね、大きくなるので、よりこう明るく撮れたり背景がボケると、そんなことになってます。で、このフルサイズだからめちゃめちゃ背景ボケるんですよ。で、フルサイズカメラっていわゆるそのね、センサーが大きければ大きいほど大型化しやすいっていうのがあるんだけど、でもかなりコンパクトに収まってますし、デザイン感ですよね。はめちゃめちゃね、こう評価されていて、こうフルサイズを気軽にね、運用できるというところですごくね、人気のあるカメラなんじゃないかなと思っております。そんな感じで、ちょっとね、今更スペックどうのこうの言っても知らないんで、早速ね、このカメラの素晴らしいところをね、お伝えしていこうと思うんですけれども、まずですね、普通にめちゃボケる。これ、お前当たり前のこと言ってんちゃうぞってなるかもしれないんですけど、もうやっぱフルサイズなんで、どんなレンズ使っててもね、ある程度ボケます。ここがね、やっぱいいのかなと思うんですよ。やっぱこの 1840mm って結構ね、F 値割と犠牲にしてて、F4.5 から 3.6 っていうね、これ結構 F 値っていうのが低ければ低いほどボケるんですが、この F 値が 4.5 ってあんまボケないんですよ。で、5.6 とかましては結構絞ってるなって感じなんですけど、やっぱ結局フルサイズなんで、それなりにボケるみたいなことがやっぱあります。で、逆にね、この 50mm のこのレンズ、F1.8 のものがあるんですが、これとかを使うともっともっとボケてくれます。なのでフルサイズなんでね、やっぱめっちゃボケると。だからスマホユーザー、カメラを持ってない人たちからしたら、明らかにスマホよりもね、はるかにボケを体感することができるので、うわ、カメラ買ってよかったってやっぱ思いやすいと思います。ボケたらいいとか、そういう話をしたいのではなくて、やっぱボケるっていうのは、なんかこう、ちょっと、なんかいいかもって思いやすいのはね、絶対事実としてあるので、そこがね、楽しさにつながってくるんじゃないかなというふうに思うんですよ。でですね、あとはね、やっぱ写真の楽しさがね、結構別格のね、カメラにはなっています。このカメラ、ファインダーはないんですが、モニターがね、結構綺麗な184万ドットっていう、かなり綺麗なモニターを搭載しています。ちょっとね、動画のね、こう、プレビューとか再生をしなければあんま綺麗ではないんですが、こう、実際にプレビューをするとき、再生したりとか、写真をね、こう見返してるときとかの画質はかなり綺麗にね、見ることができますと。で、この S9 にはここにラットボタンっていうのがあります。これね、すごくややこしいんですけど、このラットボタンを押すことによって、ラットっていうね、こう色味のフィルターのようなものをこう自由に着せ替えて、付け替えて写真をね、楽しむことができるようになってるんですよね。やっぱこれがね、なんだかんだ楽しいです。正直なところ、すごく楽しんでおります。僕もですね、リアルタイムラット、このね、自分で作ったオーガニックカラーっていうね、色味であったりとか、パナフィルム400っていうものを作って、結構いろんなね、写真を撮ってるんですよ。最近も軽井沢に行ってきて、めっちゃいろいろとね、撮影をしてるんですけど、この色味が一発で出ちゃうと。で、これはさ、やっぱ普通にめっちゃおもろいやん。で、このラットとかも自由自在に自分で作れたりとか、あとはルミックスのね、アプリを使って、いろんなクレーターのラットをこう適度にね、ポポってこうカメラにね、入れていくことができるんですよ。そういったことをしてあげると、めっちゃね、おしゃれな色味で楽しむことができます。僕がね、今回撮ったのはね、全部自分で作ったもので、これね、販売しています。ルミックスカラーパレットっていう、いろんな色のね、編集ができるようなリアルタイムラットが2つ入ってたりとか、オリジナルのラット、編集時でも使えるようなラットが4つ入ってたりとか、あと、写真用のプリセットがね、合計10個入っていたりするし、あとはパワーグレードもね、2つ入っていたりとかで、僕実はね、ルミックスカメラ6年生なんですけど、7年生かな。その今までで培ってきたルミックスカラーに対しての、専用設計をしたね、カラーのプロファイル、写真
動画も撮影時もね、全部楽しめるまるっとしたものをね、作って最近出してて、それがすごい好評でね、本当に多くの方にね、ご購入いただけてて、皆さん本当にありがとうございます。これがね、一瞬で撮影することができますので、こういうさ、なんかこう撮影体験の楽しさっていうのは、やっぱね、これ使えば使うほどすごくいいなと思います。で、あともうシンプル写真バリ綺麗なんですよね、ルミックスのカメラは。実際にね、ちょっといろいろ見ていただきたいんですけど、石垣島に行ったね、写真とかもすごいこう空気感がやっぱ素敵だなと感じております。ちょっとね、縦写真が多いんですけれども、本当にね、こうナチュラルかつ、僕が好きなね、結構発色のいいね、彩度の高めのカラーがすごく生き生きと出てくるんですよね。なので、すごいそういったところでも気に入ってるし、最近軽井沢行ってきたところで、愛犬とね、一緒にこう、いろんなところにね、行ったりとか、ビラでね、楽しんでたんですけど、そういったシーンとかでも、すごくこう、思い出をね、鮮明に残してくれるというか、特にこう、身構えずにね、こう、特にこうカメラせずにも、パシャパシャ撮るだけでこんなものが撮れちゃうので、やっぱね、この撮影体験というか、普通にいい写真撮れるなというふうに思います。で、あとね、すごく S9 に関して思うのが、動画の撮って出しがマジで綺麗なんですよ。ちょっとおもろい発見があって、ラットをね、焼き込んだ状態で撮るのがすごい綺麗なカメラなんですよね、ルミックスっていうのは。はい。他のメーカーも結構綺麗には撮れるんですけど、ルミックスはすごく好きです。Vlog っていうね、ルミックスにはログ撮影ができるんですけど、これはね、この動画も実はこんな感じでね、ログっていう色で撮ってて、これをね、元に戻すとこんな感じなんですけど、これを自分でカラーの編集をするとこんな感じになるんですね。髪の毛で言うとブリーチのようなものですよ。自分でいろんな色を入れたいからブリーチして脱色してカラーを入れるみたいな。黒髪には入らないじゃないですか。それが動画でログっていうものがあるんですけど、このログとかで撮ってもいいんだけど、それもめちゃめちゃ綺麗に撮れるんだけど、なんかそもそもそのログにラットを焼き込んじゃって撮っちゃうみたいな。それがリアルタイムラットもね、動画でも使えるんですけど、そのね、リアルタイムラットをもうルミックスがそもそも持ってるレック709のもう普通に一旦戻す用のカラーをログで僕撮って焼き込ましてることが結構多くて、失敗から生まれちゃったこのやり方なんですけど、ログで撮ってると思ってたら焼き込んじゃってたみたいなことがあって、でもなんか綺麗はここではみたいな感じで最近ずっとよく使って、なんか全然これでいいと思っちゃうんですよ。もうなんかカラーグレーティングいらないなみたいな。やったらやったでめちゃめちゃ綺麗ですよ。カラーグレーティングやったら超綺麗なんですけど、やらなくてもこれでいいなって思っちゃうぐらいめっちゃ綺麗なんですよ。どうですか皆さん。これがさ、もう普通に回してるだけで撮れちゃうんですよね。で、ルミックス結構ホワイトバランスの撮り方が優秀だなと僕は思ってて、結構これ全部オートで撮ってます。オートでホワイトバランスロック機能っていうものを使って、僕はね、この露出補正ダイヤルボタンですね。ここに割り当ててるので、なので、ここを押せばこうやってオートホワイトバランスがチェックつくんですよ。こういう風に、ホワイトバランスをね、一回ロックさせて、もうずーっと撮ってるみたいな。そうするとね、色がね、動画撮影中に変わらないので、めっちゃ綺麗に撮り続けることができるんですよ。で、こういう動画の残し方をね、僕はやってます。もう最近愛犬にもメロメロでマジで可愛くて、なんかとりあえずずーっと撮ってたくなるんですよね。それもね、こんな感じの素敵な色で撮れるし、なんかちょっと焚き火に行ったらそれを撮ってるだけで、なんか癒されるな、みたいなとか。普通にこう、本当にね、こう、ホワイトバランスをオートにしてロックかけて、で、撮ってあげるだけで、なんかマジで見た景色を残せるのが、このね、カメラのすごくいいところだなと。こんなサイズで残せますからね。で、しかも写真も動画も両方いけちゃうみたいなところがすごくいいなと思ってます。で、あとはね、やっぱりハイブリッドズームですよ。もうこれには勝てない。他のメーカー。これはね、ルミックス特許取ったんすかね取ってなかったらぜひとも他のメーカー全員採用していただきたいんですけど、これですね、ハイブリッドズームっていうのがあって、これオフにすると、今これね、1840なんで、1840mm で撮れてますよね。これがハイブリッドズームをオンにすることによって、18からじゃじゃん 62mm までいけちゃいます。他にもね、この 2460mm のレンズとかであれば 24mm から 93mm 90mm ぐらいまで撮れちゃうようになるんですよね。これどういうことかというと、要はですね、この電子のクロップ、電子の処理と光学のズームの処理を組み合わせるっていう、ほんまそのままハイブリッドっていうもので、画質の劣化は多少あるんだけれども、よりこう遠くに望遠にね、ズームができちゃうと。こういうものがあるんですよ。だから、一般的なね、カメラでも 1.5 倍クロップとかかけれるんですけど、ルビックスのこのいいのは、このズームに合わせながら拡大できるというのがめちゃめちゃいいんですよね。でしかもこのハイブリッドズームで 4K で撮ることができるので、いわゆるその 4K 画質を保ちながらある程度できちゃうっていうのがね、あります。ルミックス S9 のね、センサー実はこれ 6K なんですよ。なので 6K から 4K の分の差分をハイブリッドズームでズームできちゃうと。ただね、写真とかで調子乗ってめちゃめちゃズームさせると超荒い写真になっちゃうんで、加減はね、絶対決めた方がいいんですけど、でもこれ使えるのマジででかいから。これ
れはねすごく助かることが多いですね。で最後になるんですが、僕がねやっぱこの S9 でめっちゃねすごくいいなと思うのがこのレンズでした。はい、一番評価したいこのレンズ 50mmF1.8 です。これね僕ルミックス S5-2 を買った時についてきたレンズキットのレンズなんですけど、 S5-2 よりも2060よりもこれを一番使ってますこいつが一番お世話になってるかも、ルミックス機材の中でってぐらいS9 と超使ってます。S Pro 50F1.4 もねあるんですけれども、この 50mmF1.8 はねもう超いいです。つけるとこんな感じですね。正直でかいんでバランスは良くないです。もうちょっとねフロントヘビーにはなるんですけど、ここ頑張れたらマジでいいの撮れます。ここまでね見ていただいてる写真ほとんど実はこれで撮ってたっていうのが多いかなと思うんですけれども、マジでねちょうどいいしめっちゃいい画質です。結構ね背景のボケ感が僕は好きで、玉ボケとかもね本当にうるさくなくてねそんなにねこうざわざわっとはしないんですよね。結構なだらかにボケていくような印象で、すごくねこう控えめなボケ感があるような印象です。でそれでいてこう開放はねそんなにメキメキっとカリカリっとする描写ではないんですけど、逆にそのふわっとした感じが僕は好きで、あんまり絞ることはないんですけど、結構その開放でふんわりと柔らかく優しくね映すことができるレンズなんで、僕はねすごく気に入っています。でちなみにですね今回見ていただいている写真に全部このレンズ情報を書いてるじゃないですか。でそこで僕がね何のレンズを使ったかっていうのをね見ていただきたいんですけど、このねデザイン実はねこれ僕たちが作ったプラグインでね自動編集してるんですよ。これえぐくない僕たちねこうダヴィンチリゾルブでね作っちゃったんですよプラグインを。これ何かというとシャッターパックっていうねプラグインを作って、これにね写真を読み込ませてあげると一発でこのねデザインがすぐに出てくるんですよ。でこれね写真ってねカメラの情報を全て持ってて EXIF データっていうのがあるんですけど、それをね自動で解析してそれをねデザインを展開していくみたいな、そのプラグインを作ったんですね。なのでこの今まで見ていただいたこの写真のねすごい並びが良かったじゃないですか。デザインおしゃれになってましたよね。これ全部自動でできてます。これもねダウンロードできますので、ぜひよかったらね概要欄から見てもらいたいんですけど、これプリセットも作ってるのでいろんなデザインにもね変更させていくことができます。で横のね写真だけじゃなく縦にもね対応していますし、そもそも縦写真とかだけじゃなくて縦の動画にも対応してるので、縦のタイムラインですね。なのでインスタのリールとか YouTube のショートとか TikTok とかそういったような媒体でも使っていくことができます。でそのね背景デザインとか全部自分でカスタムして保存してで共有することもできるし保存していくこともできるしっていうので、結構いかついプラグイン作っちゃいましたので、なんかめっちゃ脱線しちゃったけど、これねめちゃめちゃ本当にこんなプラグイン作ってくださってありがとうございますっていうねことをいただけてるぐらいめちゃね今好評なんで、こちらもねよかったらチェックしてもらえたらなと思っております。すいません、なんかこんな締め方しちゃったんですけど、はい。こういったねところが結構僕の中では S9 がねすごく再度こう愛が深まってきたところかなと思ってます。やっぱねなんだかんだこの子持ち歩くこと多いんですよね。ほんと可愛いし、おしゃれだしグリーンだしっていうのがあるので、もしねよかったら本当にね気になる方は買っちゃってもねいいんじゃないかなと思うんですけど、結構ね値段相の削られたポイントとか注意点はいっぱいあるので、それもね伝えて終わろうと思います。はい、ってことで注意点いろいろとねブワッとババッと話していきます。まず1個、ベストレンズがないです。S9 にもうこれ最高これっていうのがないんですよ。ないんですよ。このね1840いいよいいんやけどくらいF4.5 から 5.6 くらいっす。もうちょい頑張ってほしかった。3.5 から 4.5 でやってほしかったぐらいちょっと惜しいで高い、だからベストレンズではないと思う。ちょっと高いかな、僕の中では5万切って4万台で F3.5 1835でも1840だと嬉しいけど、でもねめっちゃいいんやけどねこれ、でもちょっと惜しかったなとは思う。でこの 50mmF1.8 でかいでかいっす。これもうちょいちっちゃくしてほしい。ソニーとかもうちょいちっちゃいんでね、この辺は頑張ってほしかったかな。はい、であとこれですよ 26mm の、これ F8、 この子ね買うほどではないかもと思ってます。まず値段がめっちゃ高い 28,700 円で、これね電子接点あるんですけれども、これオートフォーカス効かないんですよ。要はマニュアルで自分でピント合わせる必要があります。F8 なんでほぼ合うんですけど、ボケないしこのレンズキャップもないからもうほぼこれがキャップみたいな感じなんですよね。はい、なんでちょっとこれはね高くねって感じ。9800円ぐらいだったら、結構ありだと思うんですけど、僕はねキャンペーンで来たから全然いいんですけど、これをねなんか S9 のために買うのはちょっともったいなすぎるかなと思います。って感じで、いわゆるねそのベストレンズがないんですよ。そのパンケーキぐらい、このぐらいの大きさで単焦点、例えば 35mm
1.8 か、F2 とかでもいいよし、でズームレンズもここまでちっちゃくなくていいから、こんぐらい伸びてやっぱいいから、F 値もうちょい明るくしてほしいなとは思う。で、広角そんなめっちゃ大事にしなくてもいいのかなと思うんですけどね、僕は。2450とかでちっちゃくしてほしかったなっていうのが感じるところではあります。で、あとですね、ボディのチープさです。もうね、すごいプラスチックなんですよ。このダイヤルもね、スッカスカなんですよね、正直なところ。もう、どこまで回んのぐらいめっちゃ軽い。ここはちょっといいんですけど、でもね、すごいプラスチック感があるね。めちゃめちゃね、チャチですよ。もう十何万円出した割には、ものすごいチャチです。物が好きな人からしたら、こんなもんかとはなると思う。ここのね、端子もペラペラですから、めっちゃ便利なカメラではあるんですけど、このビルドクオリティはね、ほんと期待しない方がいいかなと思います。だから僕はそのカモフラージュとしてシルバーを選んで、良かったかなとは思うけど、黒は黒でかっこいいからな。でもデザインは好きなんでね、僕は気に入ってはいます。で、あと 4K60 フレームがね、画質悪いです。4K60 フレームっていう、要は 4K でスローモーションが撮れるんですね。ただ 4K60 だと 4K24 に比べて明らかに画質が落ちます。これはね、ちょっとルミックスカメラ全体的に言えるんですけど、S1M2 シリーズ以外とかは言えるんですけど、結構ね 4K60 画質落ちるし 1.5 倍クロップあるしっていうので、もうこれセンサーにね縛られちゃってるんで仕方はないんですが、ちょっとこの辺はねもったいないかなとは思います。で、あと AF の半押し時ですね。これもね挙動がかなりだるくてですね、これは何かというと、これ写真を撮るときにですね、ここに AF があるんですけど、これ半押ししますね。わかる？この暗さが変わるんですよ。だからこう半押しをしてピントを合わせたい時にめっちゃ暗くなるんですよね。このね本当やめてほしいよね。これファームウェアでどうにかならないですか、マジでルックスさん。これどうにかならんのすかね。いや、僕あんまりね気になってなかったんですけど、ワンちゃんをね飼ってワンコを取り始めてから、やっぱねもうずっとね追従させたいんですよ。要はもう長押ししてコンティニュアス AF っていう、もう追従させた状態で、もうずっとこの状態でいざっていう時に切りたいんですよ。でも半押しした時とちゃんと撮れてるやつが全然明るさが違うから、マジでね露出がむずくて、これが嫌ですね。で、あとね、まさかこれを言う日が来ると思わなかったんですけど、フラッシュが使えないんですよ、このカメラ。デジタルのね、なんていうんですかね、電子接点がなくて、普通のカメラってあるんですけど、これがなくて、で、お前ストロボなんか使わんやろって思うと思うんですけど、僕も思ってたんですけど、これですよ。このミニフラッシュ、僕ね、ちょっと以前紹介したんですけど、こういうのってちっちゃいカメラにつけるだけで、使えるんですよ。フラッシュをね、焚いて、めっちゃいい感じに写真が撮れるんですよ。これがね、S9 だとできないんですよ。こういうね、コストカットが、最初からね、結構話題にはなってたんですけど、僕、いや、でもいらんやろ、それって思ってたんですけど、これ使うとき使われへんわ、と思って、ほら、こっちはね、ここに電子接点からなんかこうね、電波かなんかをこう吸収して発光がこっちでカメラからの制御でするんですけど、これができなくなっちゃったんですよね。これ惜しいっすよね、マジで。はいっていう感じかな。これらが結構ね使っていく上でのねネガティブポイントになるので、これ実際の使用感としてぜひね参考にしていただきたいなと思ったので、結構本音でねしっかりとお伝えしておきました。で、最後にですね、まだある2つ注意点があります。すごく大事なね、注意点をお話しするんで、まずね、聞いていただきたいんですけど、ルミックスのカメラ、めちゃめちゃね、ややこしい設定が一つあって、写真撮影時に常時プレビューがオフってなってるんですね。これがね、めちゃめちゃややこしくて、マニュアル撮影時とかになるんですけど、こういう風に露出を変えて撮っても変わらないんですよ、明るさが。わかります？カメラ全く変わってないですよね。で、これで撮ると、再生すると、真っ暗なんですよ。で、暗いなと思って、もっと明るくしないと思ってこうやってやるじゃないですか。はい、こうやって。はい、で、これで撮るでしょ。そしたらね、次は明るすぎるんですよね。はい、これどういうことかっていうと、常時プレビューっていう、これがオンになってないと、この明るさに応じてのこの露出の変化っていうのがされないんですよ。これね、めちゃめちゃ罠なんですよね、大きい。これでね、僕ルミックスカメラって写真全然うまく撮られへんやんと思って、すごい写真が苦手になっちゃったんですよ。これマジの実体験です。はい、だからルミックスカメラを買ったらもうね、脳死でこれオンにしてください。常時プレビュー。これオンにすれば普通に撮れますので、これね、マジでね、大きなトラップです。星空を撮るときとかに多分使われるような機能で、オフになってるんですよ、工場出荷時。でもこれオンにしとかないと、一般的な使い方ができないんで、ここ本当に要注意なんで、絶対にね、注意してやってください。で、もう一個、注意点が、リセールバリューですね。やっぱりね、このカメラめちゃめちゃいいし、すごく安く買えるっていうところでね、飛びつきやすくなるんですが、安く買えるっていうことは、高く売れることがないっていうことではあるので、多分リセールは結構ね、安くなっちゃうと思いますし、あと僕のね、チャンネルに購入者の方
方々から新品買った人たちがリセール落ちててマジでショックみたいな、悲しいとかっていうコメントをすごいやっぱもらうんですよね。まあそうだよなと思って、僕的にも、こんなにねこう落ちちゃうと、こう新品20万円で当時買った人たちがさ、もうそれだけで5万円損したって言ったらあれですけど、で売るときはもうちょい安い20万とかなっちゃうと思うんで、半額ぐらいのねこうなっちゃうってことを考えたら、やっぱこうねそんな気持ちいい話ではないので、安く買えるっていうことが一概にいいとは言えないのかもしれないなと思います。結構需要があるカメラっていうか、人気が出てて在庫が最近はねその安いっていうところでなくなってきてるので、今ニーズはあると思うんですけど、こう球数もね多分多いカメラではあるので、ニーズよりもねこう供給が多くなっちゃうと、結構値段っていうところにはちょっとね悲しくなるときは、少なからずあるのではないかなと思っています。僕もね結構これはルミックスカメラでよく経験してるところです。ということで最後おすすめのレンズ4本紹介しております。まずねこの 1840 とこの 50F1.8、 はい、これはねもう後でいいや、はい、後というかもう紹介したからいいや。で次がこれですね、TT アーティさんの 75mmF2 というねレンズですね。これ先日レビューしたんですが、これかなり良かったですよ。これねなんと3万円ぐらいで買えちゃうんですよ。で結構相性はいいです。この組み合わせちょっとつけようか。はい、こんな感じで、ちょっとねフロント重なっちゃうんですけど、でもね結構ね質感はいいので、ちょっとこのテカリ具合も似てるしっていうのと、あと中望遠になるので結構ねほんと背景もぼかしてちょっとこう切り取ったようなね写真がかなり撮れます。はい、なのでこのレンズは本当におすすめです。めちゃめちゃ安いので、ちょっとね1個いい単玉1つね持ってきたいなっていう方にはすごくね安いのでおすすめですね。であとはやっぱりこれですよ。もうちょっと本格的にねいろんなもの撮りたいよって方は 2460mm の F2.8 がすごくいいですね。本当に一番新しいレンズなんですけど、2460というね、第3元ズームレンズとも言えるぐらいで、60までにはなるので、ちょっとね望遠側足りないなとなるかもしれません。ただそれはねもうルミックスはねハイブリッドズームがあるじゃないですか。なのでもうそこはハイブリッドズームで乗り切って、あとはねもう普通にねこのいいレンズっていうものを使う、楽しむっていうのがいいのかなと思います。このレンズはね本当僕は今一番よく使ってて、僕も自分でねこれ購入したレンズにはなるんですが、すごくいいですね。ちょっとやっぱでも S9 とね組み合わせるとでかすぎたって感じではあるので、このレンズはいずれ、S シリーズステップアップしていきたい方向けに紹介したいです。はい、なので S9 だけで完結するならこれではなくて、今後ね S5-2 とか S1M2 とかに乗り換えを考えた人にはめちゃめちゃいいので、もう初めからこれをねいいものを使っていくっていうので、これはね揃えるといいのかなと思います。そういったいろんな選択肢があるので、ちょっとねいろいろと参考にしていただければなと思います。はい、というわけで今回の動画いかがだったでしょうか。ルミックス S9 全言撤回の1年使用レビューということでねお届けをさせていただきました。いやマジでねすごいいいカメラですよ。いろいろとねチクチク何回も言うてますけど、すごい気に入ってるから、本当にめちゃめちゃ使ってるから、こうやってね、2回目のレビューしてますからねあんまないですからねこんなことを僕することね。それぐらい本当ね気に入ってます。で初心者の方とかカメラ持ってない方に向けて本当にね、今一度自分自身解いたんですよ。本当にこれをお勧めしていいのかなって考えた時に、いいなと、もう本当にこれはねいいカメラ、勧めれるカメラだと思ってるので、今回改めて動画にしました。でね、ルミックスのカメラをねより楽しんでいただけるように、ルミックスカラーパレットっていうね、写真のプリセットも、動画用のラットも撮影用のラットも映像編集用のパワーグレードも全部オールインワンセットにしたね、ルミックスカラーパレットっていうのを出してるので、ぜひよかったらこれもねチェックしてみてください。であとはね写真を自動で編集用のねしてしまう、自動で解析して自動でデザインしてしまう。でそれを何通りも何十通りも作れちゃうっていうね、シャッターパックというねプラグインも作っちゃいました。はい、もうね作っちゃいました、いろいろなんでよかったら僕と一緒にルミックスを楽しめませんかっていうようなことがね最後お伝えできればなと思ってますので、ぜひよかったらね、このルミックス S9 とか、あとは僕たちが作ったものとかもね、ビジュアルパークというオンラインショップで展開しておりますので、よかったらねチェックしてください。でルミックスのね色味とかを知りたいっていう方は、ルミックス S1M2 ってね一番超最新機種のもうフラッグシップカメラの、サンプル動画とサンプル写真ですね、全て無料でねダウンロードできるような、サンプルパックっていうものもね、同時に、ショップの、ね、中にありますので、よかったらねそれと一緒に、カートに入れていただいて、ちょっとポチッとしていただければルミックスカメラたくさん楽しめると思いますので、ぜひねルミックスの世界へ一歩踏み込んでいただければなと思っております。ということで今回の動画はこの辺にしたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。